それでは第4ラウンドに行きたいと思います。16小節2本のラウンドになります。ここからは16小節2本です。ちなみにこちらも最低1人そして3人の大所帯でも構いません。ビートを聞いていただいてお互い決めておいてください。それでは第4ラウンドのビートはこれだ。小説2本で戦っていただきてます。それでは各チーム行きたいと思います。一斉のウォー。さあミメートブッター、そしておっと今度はリベラル1人でこの戦いに挑むと思います。それでは先攻後攻のジャンケンを決めてください。あ、ちょっとジャンケン弱いし、ちょっとやったってやりましょう。よろしくお願いします。すいません、ここで後攻で、はい、じゃあリベラルの方向、とりあえず先蹴ろうか、はい、じゃあ先攻が2名、そしてブッダ後攻がリベラル、16小節2本です。それでは第4ラウンド始めたいと思います。いきましょう、レディーファイト。俺はじゃんけんむっちゃ弱いんだ、人の心もすごく弱いんだ、本戦に立てなくてもディスポユー、3回連続で予選から這い上がってきたさ。よ、相手はリベラル、めちゃくちゃイケイケのコーラの MC、 こっちから20代オーバー20、 2対1ポカポカボーナスステージ、ボーナスステージにさせてもらうぜ、俺だって大丈夫だ心配すんな、最初は2000円の夜行バスさえ払ってここに立ったとこから今があるのさ。同じだ、だからお前のことも引き上げる、確かにラッパーって道ならば観覧シンク、さっきから一人ってワンマンチームか、yeah. ワンマンチームじゃねえから一人一人で出てきてる、わかる、ラッパーってもうはチームじゃねえ、エゴ、それが大事だから俺らはそれを尊重して戦ってんの、わかる、新しいルールでもルーツを関係ないところから俺は待ってくる、まるでそのグループが生んでるそれに集中してズームしていく、まるでそうだな、その教科じゃなくて教会を大事にしてるから境界線越えてきた、このライオーバー20とか年齢の話出してんじゃねえよマジで、ねえ、わかる、頭かてえって思ってんのは俺だけじゃねえ、シャルスに化粧されるのなんてまだまだ足ねえ、わかって、頭がかてえ、年下が大阪の後輩が先に売れていってまして悔しいよ、突き通すエゴイズム潔良一、俺が大阪の期待の新人ってこと、まずは教えるだけの話よリベラル、お前逃げ出すわけじゃないけども次のミメイクにマイクパス残り8小節、確かにこいつが年齢の話したのはお前たちには申し訳ないと謝っとくよ、だが俺だって潔良一、悪いことは悪いと言うよ潔良いし、俺はだが俺はそんなことを引き合いに出すつもりはない、だって俺も同じところがあって今があるから、お前らのこの先もかましめろってだけだよ、その通り、あんたも俺らと同じ順番回ってきたところなんだろ、じゃなくて俺らはまるでそうだ、あんたが上がってきた階段を同じ道を上がるわけじゃねえが、流れてきたガイダンス、まるでそうだ、そのフロアで踊ってるラッパーたちの心を踊らせるために俺らはワクワクさせるその気持ちを爆発させて拡散していくラッパー、いえ、何回でも言う、俺は俺だから声出しながら証明していくぜ、当たる証明、期待の新人なんて言わせねえよ、俺だよ明らか、大阪からかまして次の世ぶち上げて俺はそこ証明していく、まるでそうだこのステージ、ケンジ今かまつくエンジン終了。さあそれでは16小節2本、長い旅の決着をつけたいと思います。いきましょう、先攻未明チーム、後攻リベラルチーム、勝者リベラルチーム、両者に大きな拍手してください。ほんまスパンだ、あらめちゃ負けてるやん。さあ気持ちいいほどですね、ポイント今2と2で分かれてます、両方とも2ポイントずつです、だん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 皆さん分かってきたんじゃないでしょうか。この楽しみ方とプレイヤーたちもどう使ったら勝てるかを頭を使って進んでみてください。